今日はコンクリートスピーカーボックスを作っていきたいと思います。具体的な構成なんですけども、 3D プリンターでスピーカーボックスを印刷して、そしてそれにコンクリートを充填します。そしてそれを固めた後に、それをそのままスピーカーボックスとして使用します。スピーカーボックスの形式なんですけども、前回アップロードした動画と同様の形式であるバックロードホーン型を採用しました。もしバックロードホーンスピーカーの設計方法について少し詳しく知りたい人がいたら、前回の動画を参考にしてみてください。概要欄にリンクを貼っておきます。早速前回の動画を参考にしてスピーカーボックスを設計しました。今回使用するスピーカーユニットは少しいいものを使用していますので、それに合わせて設計も少し変更しています。設計完了後 3D プリンターで印刷します。こちらが印刷物です。左右対称で印刷しました。コンクリートを充填後にこの2つを貼り合わせます。コンクリートの充填作業を始める前に、この蜘蛛の糸のような印刷ゴミを取り除きます。まず簡単に取り除けそうな部分だけ指で取りました。その後ヒートガンを使って熱風を当てます。これによって印刷ゴミを処理します。最初からヒートガンでやっとけば良いと思いました。その後チリチリに固まってしまった印刷ゴミを取り除いていきます。これは今指でやってますけども、結局カッターを使ってやりました。スピーカーボックスの設計で工夫した箇所が2つあります。まず1つ目がこちらの突起です。コンクリートをこの 3D プリンターの印刷物によく密着させてずれにくくさせるという役割があります。そしてこれは高さ10ミリで設計しています。そうするとですね、ここにコンクリートを充填したときにこの突起物が見えなくなるくらいの高さまでコンクリートを充填すれば、高さ10ミリまでコンクリートが、充填できているということになります。次に2つ目の工夫点です。こちらも壁側に突起を用意しました。これもコンクリートと 3D プリンター印刷物の、密着性を良くさせる役割があります。ここまでできたので、次にコンクリートを準備していきます。コンクリートなのでセメントと砂と砂利が入っています。後でコンクリートを充填している作業の時に気づいたんですけども、砂利があるとだいぶ充填作業がやりにくいんですね。なので砂利の入っていないモルタルでもいいと思いました。水を入れて混ぜ合わせる前に塊になっている部分がないか確認します。もし塊になっているようだったら、その部分をよく潰しておきます。ちなみにコンクリートはアルカリ性なので、素手のまま扱うと手が荒れます。なので手袋は必須です。コンクリートに水を入れて混ぜ合わせていきます。ちなみに充填作業をしやすくするために、かなり緩めのコンクリートを作りました。大事なことを忘れていました。スピーカーケーブルです。今回スピーカーケーブルはコンクリート中を通すようにしていきます。なのでこのようにスピーカーボックス内に穴を開けていきます。
編集で手際よくコンクリートを充填しているように見せていますけども、実際にはコンクリート中の砂利が邪魔で充填作業というのはかなりやりにくかったです。ある程度充填したら本体を揺らしてコンクリートを隅々まで行き渡らせます。揺らすだけだと不十分なのでこちらも使いました。こんな感じでコンクリートバイブレーターを壁に押し当てることでコンクリート中の気泡を抜きます。またコンクリートを隅々まで充填させる効果もあります。こちらのコンクリートバイブレーターなんですけども、実際の建築現場でもコンクリートの打設工事の時によく使われます。水が染み出してきたのでティッシュペーパーで吸収します。その上にさらにコンクリートを乗っけていきます。バイブレーターで振動を与えて、そしてさらにコンクリートを充填するという作業を何回か繰り返しました。そして最後に表面をある程度滑らかに整えます。この作業が終わったらコンクリートの乾燥を防ぐためにサランラップとかをかけておきます。そしてコンクリートが固まるまで1日程度放置します。とりあえず外側の部分をコンクリートで全て充填しました。これからスピーカーを取り付けるところの空気が通る道っていうんですか、こちらの空洞部分ですね、こちらの部分も同様にコンクリートで埋めていきます。ただし埋める深さなんですけども、こちらのアンカー部分の深さだけ、コンクリートを埋めるようにしていきます。今回コンクリートの充填は分けて作業していますけども、本当なら一緒にやった方がいいと思います。今回分けて作業した理由なんですけども、単純にコンクリートが足りなくなったからです。充填作業を始める前に前日の工程で発生したコンクリートゴミを取り除いていきます。コンクリート中の砂利のつぶつぶが結構邪魔で充填しにくかったことを考慮して、今回はモルタルを使ってやります。モルタルなので砂利はなくてセメントと砂だけです。こちらの工程も基本的には前日のやり方と同じです。コンクリートを充填して、そしてその表面を慣らすだけです。この後乾燥させて次の作業に入ります。貼り合わせる面を平らにするために軽くヤスリがけをします。貼り合わせる前にコンクリートカスを濡れ雑巾で取り除きます。コンクリートが固まる時の収縮で所々スピーカーボックスで割れている箇所がありました。でも中ではコンクリートがつながっているので問題はなさそうです。これ以上広がることを防ぐためにもとりあえず瞬間接着剤で補強はしておきました。いよいよ貼り合わせです。コンクリート用の接着剤を両面に塗って、そして貼り合わせます。
はみ出た接着剤を拭き取り、そして上に重りを乗せて接着剤が乾くまで待ちます。接着剤が乾いたのでスピーカーを取り付けます。ラバーシートと取り付け用のカバーを取り付け、そしてネジを締め付ければスピーカー本体の完成です。完成品の重さを測ってみました。 5.4kg でした。ちなみに前に 3D プリンターで作ったスピーカーは 870g です。全然違いますね、重さが。